ということで、こちらのデッキでクラスマッチやっていきたいと思います。今日はですね、神駒のアタックと HP が 1.1 倍になっている日なので、まあ神ターンですとか、まあ回復耐久が多いのかなと予想して、こちらのデバフとですね、まあ回復耐久対策にミヤビやフレデリカといったアンデッドを入れてきています。また毒耐久対策にですね、スラッチも含んだデッキですね。それではやっていきたいと思います。はい、一番当たりたくなかった、なんと呪いデッキ、しかも先行取られた呪いデッキと当たってしまいました。これは X 打ちしてくるのかな。とりあえず呪われたら駒をさっさと出していきましょう。わあ、とりあえずこれはスラッチを捨てましょう。まあ、HP 的に呪いかな、呪い染めかな、そんな気もしますね。ボルトリーダーにしてますし、 X 打ちしてくる可能性もありますね。あ、してきたね。でこうなるとオセロ的には有利になるんですが、わわわ、どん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 ともう呪われてる駒を出していきましょう。まあ、序盤ね、頑張って耐えれれば後半一気に盤面制圧できるので、さあここで釣られてしまうのはこれかな、おこんちゃんかな。うわ、少なひこなだ。これは釣られたくなかったな、これは釣られたくなかったですね。仕方ない。そしてこのマス変換も痛いね。さあここでやっとエルが、エルじゃない、これおこんちゃん先出しちゃった方がいいね。うん、こっからね取り返していきたい。マス生成できるのが1個取られちゃったから、これはブランジェッタ返せますね。からいかに取り返していくからね。嫌がみライトに手足を縛り、長期間牢に監禁。とりあえずブランジェッタは回収したいよね。あー、呪われた。先をフィル出しちゃいましょう。痛いけどここは耐え時。うわわ、すごい呪い駒入ってるな。フランジェッタを消して、こっからね、どう回復に持っていくか。ファイトよ、森。でジルドレを出して回復マス生成をする。そこか、使っちゃってもいいな。回復マス踏みながらルキア使います。もうフレデリカはもうマス生成、回復マス生成要因としてコンボを組める位置に出していってもいいけどね。オッケー、ラブしか引けたので、ここでまた回復マスを作っていきましょう。とりあえず HP を取り返したい。オッケー。
またボルードがコンボできるのか。わー、さあ何が呪われるか。うわー、それはやめてほしかった。モーリーはやめてほしかった。ニヤビを出していきます。ボルメラ、さあ、あ、そうだ、こっちの英語マンド、そうだ、特殊ダメージが飛んでくる駒出せるようになってるんだ相手。クレハのコンボも怖いな。クレデリカだった。こっちかな。モーリー捨てて、このターン耐えればなんとかなるかもしれない。ビクトリアとかエンデが入ってなければ。うわー、カルマメーカー。あ、しまった、ちょっと私オセロミスったわ。オセロ失敗しちゃってるわこれ。クレデリカ出して、これ相手パスでしょ。危ない危ない。ここでも相手がパスでしょ。やばいやばい、アタックが足りない。私の駒のアタックが足りない。え、ちょっと待って、まだ参りますじゃないかもしれないよ。で、こうするでしょ。で、これ、ここも相手出せるのか、パスか、どうだ。あ、出せるんだ。フレデリカ聞いてるから、そうだ。オッケーオッケーオッケー。反転して勝てる。危なかった。ナイスバトルです。ありがとうございました。いや、危なかった。まさか、呪いと当たるとは。さあ、相手は乱量リーダー、HP 高め。やっと、これは、神デッキっぽいデッキと当たることができました。ということはもうスラッチ捨ててもいいかな。私高校です。さあ相手はどういった風な感じ。おーっと、初手からジーク。これはもう L 出される前に出しちゃおうって感じなのかな。さあこうなると私は早い段階にモリーが手駒に回ってきてほしいんですが、あんまりね、そう、手駒オーラって後半に回ってこられてもね、今更感あるから。さあ、じゃあデバフのエルを設置していきます。オッケー、このモリー優秀。そしてモリーよりアタックの低い駒も、そうですね、温存しつつ立ち回っていきたいですね。今の段階ではこのコンちゃん、たまにね、最近ね、ほんと神タンかと思いきやルキー入ってたりするからね。さあ、あまり痛くない。ハヌマーンか。ここも、いや、ルキア持ってないことにかけようかな。いや、やだ、入ってるかもしんない。入ってるかもしんないっていう疑心暗鬼でもハヌマーンをここで捨ててしまう。金色不銀ともに相手の HP が低くなりさえしなければ怖くない。ここはもうしょうがない、みやび出しちゃおう。この HP でルキア入ってるかって言われたら結構神染めっぽいんだけど、怪しい。あ、違うわ、これ神染めだわ。だってジーク入ってたもん、ジーク入ってたもん。そんなこともわからないのか。ジーク入ってたじゃん。うわー、ちょっとハヌマーンとか無駄にしちゃったわ。ほんとに。さあ、ちょっととっととこのスクナヒコラの発動圏内になってほしい。さ
まあブレスドは怖くないですね。うん、いやー少なきこなまだ微妙に出せないのか。まあね、どんどんデバフかけちゃえば本当にね、ドロメダの動線とかエンデガビクトリアも怖くないんで。オッケー、デバフ引けました。どんどんデバフかけていこう。多分こんだけデバフ入ってればね、本当にこのアルジュシャのコンボの 1.6 倍もそんな痛くないと思うんだよね。相手ジーク出しちゃってるし、もうミアレクルかゼルエルかロラインかそのあたりだと痛いけど、おっともうここでビクトリア切ってきましたね。少なくてもいける。オッケー、ここでちょっと失って HP を取り返していきたい。ビクトリア出してきたって、ああしまった、私これオセロ間違えたわオセロ間違えたわ、まあ、エンデが発動しないと。いやこれつらい、オセロ間違えてしまった。軽く頭を使いましょうか。ルキアか、ルキアか。私の言うことを聞いてもらうわよ。いやーこれちょっとゼロミスつらいですね。マゴマがね盤面上に出てないからラビウシカが発動させられないんですよ。ジルドレ、さあアンドロメダの3枚返し通ってるよ、怖いよめっちゃ怖いよこれ。とりあえずもう回復マスを踏みまくるか、どうしようかね。デバフの駒が3枚生きてる、荒くだった。そうだね、もうこれ後半本当にベガのコンボ組んでいくしかないので、こっちかな。とりあえず次フレデリカだな。あダメだ、フレデリカ出しちゃうとベガのコンボ生かせられないのか。フレデリカかな。あでも消されちゃう動線が組まれるのか。でもここフレデリカだな。このバラの香りで作ってあげる。でベガベガベガエルが消されちゃうんで、モリーの回復、迷うな。うん、これを作るの捨てに来た。よしよし、HP 的には追いついてきたんだけど、
いやこれちょっと待って、フレデリカあと1ターンか。発動しなくなるんだよな。いやちょっと待って、私回復取る。これは回復を取ります。相手がドロメダの導線つなげてきたらラブーシカのコンボが生きるんで、ダメマスにして、あのラインでしたね。これジルドレで帰りますね。よいしょ、帰る。オッケーオッケー、危なかったありがとうございました。さあ相手は乱量リーダー、 HP 的にこれ混合っぽいな。でも割とね、特殊ダメージにでドーンに対してもこのデッキ割と私はいるですよろしくお願いします。デバフをかけちゃえば立ち回っていけるので。でも最近ね、もう本当にね、ストナーズトラップにはまってくれる人が少なくなったんで。私の言うこと聞いてもらうわよ。ルキアね、ここで釣られるのは今の段階だとミヤビ。まあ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 、一出しちゃいましょう。貫通竜に特殊ダメージ強い系の駒かな。バズリエルとかも入ってそうな HP だね。ほらやっぱりハーピステンジャー入ってるってことはそうだね。まあでも相手の HP が半分以下にならなければこれ系のデッキは。ここでね、私スラッチ出すの怖いんだな。アズリエル入ってそうだから。いやでもベガ取っておきたいからしょうがない。スラッチ出しちゃおう。とか言ってね、スパルムとかね、ヘイランが出てきたりしてね。とりあえず次のターンに変にエロビ。そうだね、特殊ダメージで土管っぽいね、これは。エルを設置。長期間牢に監禁。まあ、本当に次来そうだなっていう時にはベガを置きたい。うん、ベガを温存していきたい。甘美な死を与えて。まだなんだね、少なひこなまだなんですよ。まあ相手の HP が半分以下にならなければブレスドもハーピスも怖くない。モーリーがね、手駒に回ってきてほしいね。モリーか。あーこれ特殊ダメージでドーンっぽいな。これで導線組まれるのは怖いのでエクロシアで消しとこうかな。エクロシアじゃない、おこんちゃんで消しておきましょう。いやーちょっと遅いな今日モリーの出勤が遅いな。ジルドレも取っておきたいんだよね。いや出すか。本当はここ置きたくなかったんだけど、特殊ダメージでドカーンに備えてちょっとジルドレは出しましょう。少なひこなな気がするんだけど、あーまだ発動しないか。あ発動するわ、少なひこな来てるね。この場合はあれこっちちょっとこれは本当に高梨さんに聞いていきたい。
アラジンの動線通ってるんだけど、ジェルドレが控えているので。あ、これ罠置かれたね。ブレスド出そうか。2名だった。まあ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 低ダメージで。さあ、あとはマス生成してフレデリカ、それで決めていくしかない。お、この子なんだったっけ。どうぞ、ひっくり返した枚数かける。オッケー、これで。そうだね、こっちかな。とりあえず角、角を。あれ、あ、そっか。そうすると左の角が取られちゃうのか。てか、モーリー遅くない？モーリーめちゃくちゃ遅いよ、今日。発動せずとスキルは。おー、やっと来てくれた。ちょっと今日遅かったんじゃないですか。よいしょ、回復も生成して。次フレデリカやな、次フレデリカやな、これ。あ、でもこの微妙にオーフィルのさ、私専用回復マスの生成がこれ邪魔やわ今。今の私にはそれ邪魔やわ。あ、でもフレデリカもう一回コンボさせれば消えるのか。なるほど、アズ。これサキベガかな、うん、サキベガやわ。いくらモーリーいるって言っても多分貫通入ってそうやからね。まあジルドレがいるから削り切られない程度に抑えられればいいかなと。おっと、泥目だ。ということはなんか控えてるな、これ。なんか控えてるね、これ。ドカーンが控えてるね、これは。まあ、ベガの、そうだね。ベガのデガフが終わったら、ルキアで何とかしましょう。泥目だとアズの動線が通ってるけど、今まだベガとモーリーとエルとデバフが結構効いてるから、さすがに飛ばせないと思う。 OK、 HP 温存されたね。これジルドレ回収されて、次ルキアはいるからね、うちには。どっちだろうな。先出すか。私の言うこと聞いてもらうわよ。勝てると思っているな、貴様。さあ、これ多分乱量じゃないかな。これ乱量だね。いや、危なかった危なかった。痛いですよ。危なかった。スタンプ欲しいな。で、そうだね、最後は貫通が入ってたとしても大丈夫だから、モーリーのコンボで終わらせようかな。モーリーか。さすがに1枚返しでは飛ばない。うん、 OK。 時を変える恐ろしさ味わってもらおう。
まあちょっとね、L 消されちゃってムーリーも出したらやっぱりエンデが結構痛くなってるね。今日これ回復して終わりましょう。はい、盤面の駒の総数かける100だった。ありがとう。うん、お、やっぱベルガーだったね。はい、ありがとう。はい、ということで今回はですね、新しくゲットしたモリーを入れてデバフデッキでですね、クラスマッチ潜っていきましたが、まあ、難点としてはですね、オセロで勝てないと結構辛いっていうのはありますね。最後までご視聴どうもありがとうございました。それでは皆さん、さようなら。チャンネル登録をお願いいたします。よかったら他の動画も見ていってくださいね。